晦日です。車中泊用に、まあ、車中泊って言っても、釣り行って車の中で、寝るだけなんですけどね、それ用に、ちょっと後ろはフィルム貼ってあるので、もう全然外から見えないんで、ただフロントはですね、丸見えなんで、フロント、運転席側、助手席側とこれ貼れる目隠しするやつですね、ちょっと買ってみましたので、暗くなるかちょっと試してみたいと思います。これがこれ NBOX 専用で、もう形が作られてるやつですね。でこれ前の小窓の部分もついてますね。であとフロント、これフロント、あとこれが運転席と助手席と、綺麗に形がもう作られてる。ちょっとこれを試しにつけてみたいと思います。車中泊するときに、ね、中見られたくないですからね。これはもう全然透けないやつなんで、全然透けないタイプですよ。だからもうこれだったら外から全然中が見えなくなるので、快適に安眠できるんじゃないでしょうかね。でこれ吸盤でつけるタイプなんで、簡単に取り外しもできていいんじゃないでしょうかね。じゃあ早速ちょっと試しにつけてみます。まず吸盤、これセットしちゃいますね。吸盤取り付けるときに、この吸盤の先ですね、これをこういうふうに、こういうふうに半分に折ると入れやすいですね。この半分に折って、こっちからこうこう入れようとすると入らない、結構難しいんで、これを半分に折ってキュッとこうやってやってあげると簡単に入りますね。半分に折った状態でこれで簡単に入りました。これ吸盤逆でしたね。これ運転席ってこれシールが貼ってある方が内側に来なきゃいけないんで、これだと逆ですね。だから吸盤がシールと反対側にこう来なきゃいけなかったですね。フロントは吸盤がいっぱいあるんで、まあ窓も大きいですからね。じゃあ行こう、こっちか。あ、いいですね、着きましたね。はい、こんな感じで、まあちょっと今簡単につけたんで、きっちり貼れば、よいしょ、はい、こんな感じですね。いいですね。もう外も完全に見えないですよね。まあ隙間はちょっと今、できてますけど、きっちりやればこういう感じできっちり貼っていけば、もう全く外からも覗かれることもないですね。じゃあ運転席も貼ります。はい。
んな感じで真っ暗になりますね。見えますかね。こんな感じで、全面貼ってみましたけどね。まあ後ろはフィルムなんで今まだ明るいんで、ね、室内も明るくなってますけど、これが夜ね、もう日が落ちればもう完全に中真っ暗になりますね。いいですね。これだったらプライバシーも、十分守れるんじゃないでしょうか。いいですね。まあ吸盤でね貼ってるだけなので、すぐ取り外して丸めて、保管できますからね。これプチプチ空気入ってますね。だから保温効果もあるんじゃないですか。これなら断熱効果もあってね、いいんじゃないですかね。空気、これプチプチ空気入ってないかと思ったら空気入ってますからね。はい、外から見るとこんな感じですね。もう完全に中見えないですよね。いいんじゃないですか。こんな感じですね。これ後ろフィルム、貼ってる方ですけど、もう全然これ全然本当にもう中見えないですね。完全に鏡になってます。ということで、車中泊用のサンバイザーですね、取り付けてみました。車中泊用の、サンバイザーですね、取り付けしてみました。いかがでしたかね。結構安く、Amazon の方で売ってたので、ちょっと釣り行った時に車中泊っていう車中泊じゃないんですけど、まあ寝るためにね、中見えないように購入してみました。というわけで、今年最後の動画に、なりますね。もうあと数時間で、2023年になりますけど、まあ今年もコツコツカスタムさせてもらいました。少しでもご参考になればと思いますけど、ね、自分でやったりショップさんでやってみたり、まあそれぞれ、まあ、やり方はあると思いますけど、まあ自分でやるとまた愛着がね湧いて、ね、その分車も大事にするんじゃないかなと思います。ということで、今年最後の動画になります。1年間ご視聴ちょっと待った。今年最後なので2022年を振り返ってみよう。わかりました。左耳、こっちですね、5月だったかな、4月の終わり頃ですかね、急遽、突発性難聴になりまして、まあ、3ヶ月間、耳鼻咽喉科の方に通いました。で薬も飲みました、ホルモン剤とかですね、いろいろ試して、3ヶ月薬飲んだんですけど、まあちょっとは良くなったんですけどね、もう完全に元に戻るということはもうないみたいで、でもう、耳鼻咽喉科の方ももう3ヶ月通ってもう、進展がないようだったので、とりあえず通うのは一旦ストップで今現在に至っております。まあ完全に聞こえないというわけではなくて、まあ、ちょっと音程が狂ってるような感じだったり、まあちょっとね、あの全体的な、聞こえ方っていうんですかね、音量はちょっと下がったような状態ですね。
まあとりあえず生活に支障は今のところないので、今後乗り切っていくしかないかなと思っています。あとですね、まあちょっと怪我の方がですね、まあ野球で、まあやっちゃったんですけどね、膝、両膝ちょっと水が、溜まったというか、まあ、水がちょっと増えた感じですかね。それでちょっとしばらくずっと痛かったんですけど、まあ抜けるんですかって言ったらね、この程度ではちょっと抜くほどではありませんって言われちゃって、ね、まだ膨らんでる感じなんですけどね。まあ右はもう痛みも取れて、ね、全然問題ないんですけど、左の膝がですね、まだちょっと違和感があるような感じで、まあそれでも野球やったりしてたんですけどね。まあなかなかやっぱ運動不足がたたったんですかね。まあ今年も健康診断あまり良くないというか、結局ダイエットしてください、減量してくださいということなんですけどね。まあ減量部の方も全然ちょっと動画上げてなかったんですけど、まあまた来年以降、頑張って減量してね、20歳の頃のような体型に戻れたら一番いいんですけどね。まあ、皆様も、お体に、気をつけて、来年もまたぜひ、ご活躍いただきますよう。そして、ケンケンクラブも来年もまた頑張って動画上げていきますので、今後ともよろしくお願いいたします。来年またコツコツ、何かあれば、カスタムしていきたいと思います。で、野球部の方もですね、また来年、ありますので、またグローブ、ですね、グローブちょっと、はい、ちょっとです。また動画にします。まあ、他の部もですね、ぜひ頑張っていきたいと思います。また私こんな部よ、僕こんな部だぜっていう、もし部活動ありましたら、ぜひコメントをお待ちしています。もしよければ撮影にかもしれません。ということで、これにて終了させていただきたいと思います。本当に1年、ご視聴ありがとうございました。